生まれた時から向かい同士、同じ餅屋の息子と娘。僕はこの幼馴染の女の子に恋を。めっちゃ見てるね、タマコのこと。でも見てるだけだね。はあ、そんなに見てねえし。それに俺ちゃんとタマコに言うから。タマコ、俺さ、東京の大学に行くんだ。だからその前に自分の気持ちを。今少し震えるだけで、まだ見えない明日。俺めちゃくちゃタマコが好きだ。上手に受け止められなくて、バトンとそれから。いろんなことが変わっていくんだなって思うよ。どうしたらいいのかな。タマコラブストーリー。